まあ、まずね、1曲目なんですけど、やっぱこう、やっぱロックやってる人もおったな、みたいな。と思ったんでね、やっぱその僕もやっぱ好きなアーティストの話しようかな、みたいな。まあ、わかると思うんですけど、まあ、この T シャツと、このギター、バンプオブチキン好きな人、はい、結構、ほんまですか、一番何が好きですか、あー、まあもう、それでいい。それでいいですね、やっぱりもう好きなもんが好き、それでいいと思います。まあそういうことでね、まあバンプやるんかって言われたらやらないんですけども、まあ、アジアンカンフージェネレーションって知ってますかね、皆さん。アジカンっていろいろ言われてるんですけど、まあかっこいいですね。まあその中からまあ1曲をね、もうアジカンの中からまあ、 あの無許可なんですけど、ちょっともう勝手にあの無許可取ろうかなと思ったんですよ。なんか後々なんか言われたら嫌やしみたいな。やっぱなんかもし無理言われた時どうしようかなみたいな、もうやるって決まってるしなみたいな、もうじゃあもう勝手にやろうみたいな、バレへんやろみたいな、言わんといてくださいね。ちょっと時間にはちょっと内緒で、時間には内緒でねやっていくんで、まあ、ぜひ、まあ、なんか僕らのあロックしてんなこいつらみたいな、その辺はやっぱ感じ取っていただけたら嬉しいです。いきまーす。みんな一緒にね言ってもらったらいいなって。雰囲気でわかると思うんでね。そう、雰囲気で、あ、ここかなみたいな。1回目、2回目ぐらいはね、まださすがにちょっと強制はしてないんで、強
してない。だから無理にとは言わんから、4、5回目ぐらいから、あ、ここちゃんみたいな、この部分言ったらいいかなみたいな感じになると思うんで、その部分をねちょっとね一緒に言ってほしいなって思ってます。でこっからはもうラインドランのオリジナルソングを言っちゃった。これまだやった。でから実はオリジナルなんですよ。あ、そっち系ね。打ち合わせ。もう。で。MC ベタ。はい。MC ベタっすわ。まあね、そのオリジナルっていう曲で。オリジナルって曲じゃない。オリジナルって曲じゃない。オリジナルって曲じゃない。違う。オリジナルをやるっていうことでね。まあぜひね、まあ僕らの、あ、こういう音楽やるんやっていうのをね。やっぱ皆さんも一緒に楽しんでいただけたら僕らも嬉しいんでね、ぜひよろしくお願いします。曲名じゃあフルフェイスっていう曲でやっていくんで、まあ、意味はね後ほど説明します。いきます。
僕らの初オリジナルで2曲目っていうのがね、何しようかなみたいな思ったんですよ。まあ、僕が書いてるんですけど、んで、まあ、小林くんがね、なんかもうバラード書くよみたいな、あ、まあバラードかーみたいな感じになってたんですよね。で、まあ、なんでなんみたいな、実はなんかおとんが言っててんけどみたいな、なんかサザンとかもそうやねんけどみたいな、2作目にバラードを書くと売れる。じゃあ売れるんす。じゃあ書く。なんで吸収。じゃあ書くっつって書いた曲でね、その。まあ、この曲はなんかこう、こうなんかもう自分には何もないなみたいな思ってる人たちにも、やっぱ絶対何か一つは長所っていうんですかね、まあ短所も長所っていうじゃないですか、やっぱり、まあ、そういう曲で、まあ、そういう自分があるっていうのを忘れてほしくないっていう、そういう歌でね、まあ、こういう小林くんもね、まあ、こうやってますけど、僕声がすごい好きで、まあ、その声、まあ、小林モチーフ、僕が書いた、僕小林君に書いたみたいな、まあ、書いたってかっこいいっすね、なんか俺が書いたってかっこいいっすね、なんか、まあ、俺が書いたんですよね、小林君に書いた曲です。これはね、まあ、あ、フルフェイスの説明してないわ。お前、そうや、そうや、そうや、気になってるで、そうや、あのね、フルフェイス出てこへんかってみたいな、そう思ったでしょ。そりゃそうなんですよ。僕がね、バイク乗ってる時にね、フルフェイスかぶってるんですよ。その中でできた曲なんですよ。フルフェイスかぶってできたからフルフェイス。そう。だから関係ありません。全然受けない。全然ありません。全然ありません。あ、まあだからその、まあ、またフルフェイス聞きたいなとか思ったら、やっぱライブハウスとかでもね、やるつもりなんで、また来ていただけてほんまに嬉しいんでね、よろしくお願いします。2曲目、このバラード、まあ、ボイスっていう曲なんですけど、まあ声、その名前ないかいと思うんですけど、その声を堪能していただいたらいいですね。もう言うことないかな。なんかあったかな。6月ライブやります。あ、6月ライブやるんで、ぜひね、あの寝屋川のなんかヴィンテージってとこで、あと15日、京都、いや遠みたいな京都かよみたいなと思うんですけど、京都でやるんで、まあ、ぜひなんかこう、ほんまにちょっとでも行きたいなとか思ってたら嬉しいんで、まあ、そういう人はなんかこう、ツイッターとかやってるんで、こちらの方に、こちらの方にアクセスしてもらって早くない？そのくだり、そのくだり、いやもうちゃうんだよ、ライブ感は分かってない、ライブ感は分かってない。これね、ちょっと打ち合わせした感じなんですけど、ちょこいつが早いとか言うライブを分かってない、もうせっかく打ち合わせしたのに何やお前は、ほんま。まあ、てことで、まあ、かっこいい曲なんで、ぜひ聴いてください。まあ、できれば照明とか落としていただいて、まあ、いい感じ、いい感じに、かっこいい。もうちょい行けば。どれくらい経とう
まあさっきもね言ったんですけど、僕たちねあのラインドランっていうねバンドで活動させていただいてまして、まあ、ラインドランってどういう意味なんやろなって多分みんなちょっとは気になったと思うんですよ。まあ、別になんかこれ自分たちで作った言葉なんですけど、ラインドラン、まあずっと走り続けるっていう意味で、まあ、後ろ振り返らずにみんなで前向いてずっとやっていこうやっていうことでラインドランっていう名前付けさせていただきました。まあ、なんでもし、まあ、僕たちがねあの有名になってこうテレビとかに出た時にこうパッてつけてラインドライヤーみたいな、 この人たち島村でやっててんでみたいな感じでみんな自慢できると思うし、まあ、これが僕たちの第一歩やと思ってますんで、まあ、よかったらねライブハウスとかでやる機会もあれば、まあ、ぜひ見に来ていただきたいなと思ってます。でツイッターとかもやってるんですけど、あの聞いていただければ教えますし、まあ、どんな形でもいいんで僕たちとつながっていただけたらなって思ってます。で、なんか喋り、うちのドラムの石原くんがそうですね、いきなり言われても本番に弱いタイプなんでちょっとあれなんですけど、まあまあバンド構成は一番年下で、まあ多分話してないんですけど、まあ僕1年、2年、3年っていうで組んでて、でそれでなんでクラブ、僕高校の時代クラブ入ってて、でクラブ入ったきっかけっていうのはこの3人方が影響してくれたんであんまうまく喋れないんですけど、そうなんですよ。でまあ最近それ思ったやつをふと考えてみたら、あ憧れの人とできてんだよみたいな。でこのバンドを組んだ時に、組む前にやらへんかって言われて、それでもう自分内心嬉しくて、それでまあ始めてって、で、まあ、結成があの3月20なんですけど、でだんだん合わせていくうちにそのなんかこうありがたみというか、自分を超えられてくれた時にまあありがたいなみたいな感じで、ちょっといい話、めっちゃいい話、いきなり振られてちょっと動転しましたけど、まあそんな困難でバンドをやらせてもらってます。どうぞこれからもよろしくお願いします。はい、ということでね、めっちゃいい音とめっちゃいいことがすごい混じり合ってね、いい感じになったと思います。で、そうですね、まあ
先ほどちょっとバラードさせていただいたんですけど、最後はやっぱりねみんなで盛り上がりたいなと思ってますんで、ちなみにアンコール待ってるな、アンコール待ってる、アンコール待ってるかな。ちなみに最後にやる曲はまだライブで一度もやったことのない曲をやります。皆さんよかったらね、手の内かわいさってくださいよ。じゃあ聴いてください、バカな夢。バカな夢を見て自分の面倒を欲にして、笑われたりしたけど自分で決めたことなんてあった。今まで会ってきたことが全て言われるわけじゃないけど、会えたって変わったってバカだかバカなことだって気づいたら言った。やると決めたら負けないから、自分のところに一歩つけて逃げるとこまでやった。ありがとうございます。
ってもう最高やなみたいなこいつらやっぱかっこいいやんけみたいな、ジャンプ合わせてるしみたいな、すごいこっちのテンション今上がってます。ありがとうございます。じゃあね、アンコールとっておきの曲をとっておきなの昨日できないって昨日やろとっておきよ、あれは昨日でしょていうかコンセプトどんなんかな、こうなんかこう毎日思んないわって思う人に向けてこう、まあ、今日だけもう今日だけはもうはちゃめちゃに自分を忘れて暴れよっていう曲っすっていう曲っす。だからもう皆さんも手拍子とかもう邪魔するぐらいの勢いで、そうもう入ってきてもいいんで、もうほんまやったらなんかモッシュダイブやってほしいぐらいなんですけど、ちょっと人数少ないんでそれはちょっと危険なんで危ない、まあ、そういうことでありがとうございます。アンコール。日常を